モーターズ。はいどうもこんにちは、モーターズのヨードです。今日も元気に愛車紹介やっていこうと思うわけで、今日の車もね、かっこいいよ。全然今時じゃない、それがかっこいい、渋いんだな。いやもうこれはね、こだわりをいろいろオーナーさんに教えてもらいましょう。早速今日ご紹介する車はこちら、サンニースカイライン取材させてもらっちゃいます。こちらにいるのがオーナーの方です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ノブと申します。ノブさん、はい、はい、このスカイラインがノブさんの愛車。はい、そうです。またなんか随分渋いですけどノブさんおいくつですか？自分は27ですね。なるほど。もうなんかねちょっとバレバレっぽいけど、まずこの車のコンセプトを教えてください。はい、ヤンキーなレーシングカーっていうのをコンセプトで車をいじってます。ヤンキーなレーシングカー、イケイケバリバリよろしくっつってね。そうですね。はい、サンニーのスカイラインの GTS、はいはい、そうですね、 GTST タイプ M がベースですね。インターターボですね。インターターボ、はい、いやーかっこいいな。こう見えてもですね、僕スカイライン結構好きなんですよ。本当だ。なんか見覚えのあるやつがカメラの後ろにいるんだよな古市営業の旅っていうね、それに出てた古市くんのお友達なんですね。はい、どれぐらい乗ってるんですか？大体2年半ぐらいですかね。2年半ぐらい、はい、じゃあ高かったんじゃないですか？友達から譲ってもらったんで、だいぶ格安で20万で、ね、20万、はい、これ体力歌舞伎座にいるみたいなただ走行距離がだいぶいってまして、うん、はい、今だいたい20万キロ弱ぐらいなんで。ああ、なるほど、はい、まあまあ仮想校舎ですけど随分綺麗だからな。いろんなところにねかっこいいポイント詰まってるんで、今日はノブさんにいろいろ教えてもらっちゃおうと思います。改めてよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。じゃあまずはフロントから見ていこうと思うわけですけど、はい、サンニーのタイプ M って、はい、グリルのとここんなに出っ張ってましたっけ、ボンネット。これはちょっと自分で後付けしたもので、前期のバンパーになるんですけれども、はい、ここだけ後期の純正バンパーのグリルをつけてます。へー、なんかリップがこれついてるんですか？そうですね、これリップ、これも純正オプションなんですけれども、はい、GT オートスポイラーですって速度に応じて下がってくるのがオプションであったんですけれども、それの側だけをバンパーに近づけてくっつけてます。おー、じゃあ出っ放し状態。そうですね。へー、リップってもっと前に出るイメージが強いじゃないですか、はい、どの車も。そうですね、この下にストレートに伸びてるだけでも全然かっこいいですね。確かにそうですね、車高が低く見えるんで、うんうん、お気に入りのポイントですね。渋い。ヘッドライトが革命になってるっていう。ほうほうほう。純正ですとプロジェクターのヘッドライトなんですけれども、はい、これは、まあ、GTR だと N1 のモデルとかについてたちょっと安めのヘッドライトで、はい、中がプロジェクターじゃなくて普通のリフレクターになってるようなヘッドライトですね。GTR のグループ A とかはだいたいこの革命になってたので、はい、それを意識して変えてるっていうのはあります。なるほど。こっちの方が軽いんですかね。そうですね。これってもしかして塗ってます？そうですね、色はオールペンしております。ベンツのだいぶ古いモデルなんですけど、ブルーブラックっていう色で塗ってますね。メルセデスの色なんだ。はい、サンニーの元々のガンメタよりはちょっとこう濃いというか。そうですね、暗いという青黒いというか、うん、そんな感じの色ですね。渋いなぁ。でね、もう一個気になっちゃった、これシングルワイパー。はい、もともとじゃないですよね。は違います。ですよね。はい、なんでまた。まあこれもあのグループ A とかの GTR のマレッコ合わせて1本してみました。レーシーな感じにしたわけですね。そうですね。ホイールがこれまた綺麗だね。パナスポーツ。そうですね、パナスポーツの G7 の C5C2 っていうモデルになります。はあ、このピアスボルトバッキバキなのかっこいいな。これもやっぱりなんかこだわって入れたんですか？そうですね、パナスポーツももうデザインが自分はすごく好みで入れてるんですけれども、うんうん、はい、絶版ホイールっていうところでちょっとチョイスしたパーツでもあります。あー、なるほど。車の年代に合わせたパーツでちょっと車を作っているので、はー、パナスポーツを選んでみました。なるほど。だいたいパーツは絶版品で組んであります。へえ、手に入れる方が大変そう。そうですね、ヤフオクとか中古パーツ屋さんを漁りまくってます、うんうん、なるほど。でそこに合わせてるタイヤが、これはダンロップの DZ102 っていう、ちょっとまあ普通よりかはスポーツのタイヤになりますかね、うんうんうん、おー、で引っ張ってると。そうですね、ちょい引っ張りで。これいくつになるんですかね？タイヤサイズは22545の17インチですね。ほうほうほう。でホイールは？ホイールは 9J。 9J、はい、おー、なるほど。いやー、細けえもん見つけてしまった。
これちゃんとホイールになったニスモや。そうですね、しかもニスモの O のところが、うん、これ日の丸ニスモなんですよ。はいはいはい、はい、下校だと O がくり抜かれてるやつなんですけど、うんうん、あそこももう絶版ということで揃えてます。すごいな、これインパクトで絶対叩いちゃいけないホイールナットだ。でキャリパーがブレンボ。そうですね、 33GTR の純正ブレンボを入れてますね。おー、でこれローターも違います。そうですね、ローターも多分エンドレスだと思うんですけど、うん、2ピースのローターになってます。うーん、あ、5ミリぐらいのスペーサーが入ってるのかな。そうですね、フロントは5ミリスペーサーが入ってます。で見てくださいよ、この隙間のなさ、ビッチビチ、かっこいいんだけど。すごい、これよく合わせましたね。そうですね、一応まあ車高とキャンバーと合わせて、ほうほう、一応これで全切りで干渉はなく乗れてます、ね、あ、当たんないんですね、はい、すっげー。ミラーがまた違うんだ。そうですね、これはエアロミラー、まあこれもちょっと当時風なですよね、ですけどメーカーは多分ベルサイドのエアロミラーですね。でなんか GT バッジってこんなゴールドのやつありました？よく気づきましたね、はい、これ実は純正オプションでゴールドのがあったんですよね、うん、そうなの、はい、これももうだいぶ希少価値のある部品で、ヤフオクとかだと何万円みたいな、はい、ような感じの、これ1個で、はい、そうですね、恐ろしい、すごいな。サイドステップが、これはサイドステップは純正オプションのサイドステップになってます。あ、そうなんですね、はい、純オプでもこんなにバッチリ決まるんだ。そうですね、結構まあ張り出しじゃないですけどかっこいい感じがついてますね。なるほど、リアの方が深いですかこれは。そうですね、リムの幅は QJ で一緒なんですけども、はい、リアの方が深リムのデザインになってますね。ただオフセットはフロントの方がきつくって、はい、フロントはそのビッグキャリパー対応のディスクになってるんで、リアの方が深リムのデザインになってますね。なるほど、でもこれ新品で手に入れられるもんじゃないわけですよね。そうですね、鉄板のホイールです。よくありましたね。そうですね、これもあるかなあるかなつってずっと探してっていうことですね。これね、これ皆さんわかりますか、プリンスモーターカークラブスポーツ、あ、モータークラブスポーツ、モーターカーじゃなかった。僕のが分かってないやん。でこれがね、僕ずっと気になってるの、この羽。これメーカー不明で、はい、デザイン的にはなんか昔の JGTC っていうレースがあったんですけど、うんうん、それのウイングのちょっと小さい版みたいな、そんなデザインのウイングになってますね。かっちょいいんですけど、メーカー不明なんですね。そうなんですよね。はい、リアに回ってまいりました。まあね、この後ろから見てもこの羽がすごいわけですけど、まあ、そっから下に降りてきてなんか知らない感じのテールランプついてるっていう感じですけど。そうですね、これはですね、ロンザのスモークレンズカバーになります。はいはいはい、当時のカイドウレーサーっていうか一文字のテールの、はいはい、まあトヨタの71とか20ソアラとか、うん、そういうので流行ったテールカバーなんですけれども、まあそれの32番が実はあったっていうことで。なるほど、ちょっとつけてみました。へー、バンパーはこれノーマル。そうですね、バンパーは純正品になってます、はい、けどバックランプのところがスモークになってる。実はこれは純正でスモークなんですよね。え、そうなんですか。はい、はー、知らなかった。中が LED かな。そうですね、バルブだけちょっと変えてます。ほうほうほう、何やら怪しげな鉄パイプが2本ポッて生えてますけど、これはどこのマフラーですか。ラインハルトのマフラーになってますね。ほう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 、またいい音しそうですね。音はそれなりな、それなりな、それなりにいい音がします。それなりとか言って何、それなりとか言ってって何やねん。今度は中を見せてもらいたいんですが、はい、中も当然こだわりがいっぱいなんですよね。そうですね、結構やってます。お、当時感が溢れてるんだろうな。じゃあよろしくお願いします、はい、ご会長。うわ、めっちゃ綺麗なんですけど、すげえな、なんかいろいろ。まあ一応ね、中のコンセプト聞いておきましょうかね。そうですね、中もやっぱちょっとレーシーな感じは残しつつ、うん、ヤンキーチックな、まあ、カイドウレーサーを題材にしてやってるところがありますね、うんうん、なるほど、すごいな。そのステアリングのニスモのホームボタン、そうですね、これもやっぱ当時物の旧ロゴのニスモなんで、はい、こだわってつけました、ね、いやー売ってないと思うんだけどな。ステアリング自体はイタル、そうですね、これはイタルボランテのスプリントウーノっていうやつですね、はいはい、
でダッシュマットかな先に。そうですね、これダッシュマットはこれはムーンアイズのものなんですけれども、はい、車種専用で作ってもらえるやつですね、うん、おお、これも作ってもらったと、はい、ボスのところこれ巻いてるの何なんです？これも一応ニスモのバンダナを巻いてますね。ほうほうほう。これもまあ昔の走り屋とかはここにバンダナ巻いておしゃれにやってたんで、それのマネキンをしてます。なるほど。サイコロぶら下がってんなと思いきや、その上のミラー何これ？そうです、5パネルミラーって言って5個つながってるんですけど、はい、これも昔流行ったって言ってつけてますね。これもムーンアイズかな、はい、で買いましたね。へえ、こんなのあるんだ。ペダルもカバーがついてて、そうですね、ちゃんとフットレストのところまで4枚。そうです、これも一応ロンザのペダルカバーをつけてます。はあ。でシフトノブはこれは？シフトノブもこれ一応ロンザって書いてあるんですけど、うん、まあ、分かる人には分かると思うんですけど、昔のトラストとかベルサイドのシフトノブみたいな形状のアルミ削り出しのものがついてます、ね。なるほどなるほど。 A ピラーには追加メーターがついてますよと。このトラストのやつだけど、はい、そうですね、こんなの俺本物見たことなかったんだけど一応2連でブーストと水温灯ついてます。へえ。でね、またね、センターのドリンクホルダーがね、これ僕ちっちゃい頃実家のアクティについてたのと一緒なんだよね懐かしい。そうですね、ドリンクホルダーも昔売ってたデザインのを、うん、まあ、今でも販売してるやつなんですけど、はい、古いデザインをチョイスしてつけてます。なるほど。でですよ、はい、最近のスポーツカー撮ってるとですよ、バケットついてますねって言ったら大体ブリッド、はい、レカロ、そうですね、たまにスパルコみたいな感じですけど、久々に見たコブラ、コブラのバケット、しかも2脚、コブラのイモラ2っていうモデルですね。これはほうほうほう、もう絶版で買えないやつです。へえ。買った時はもうだいぶボロかったんですけど、まあスポンジとか変えたり、うん、まあここら辺も洗って綺麗にしたりしてつけました。へえ。あ、じゃあもうメンテしたんですね、バケットの。これ FRP のシェルなんで、うん、座面とかも割れてたんですけど、自分でこう修復して。はあ。ロールケージも入ってますよと。そうですね。HKS 関西のリフレッシュバーっていうロールバーなんですけれども、この A ピラーのところがなくてですね、はい、後ろ4点と車高バーと横のピラーのところに入ってる感じのロールバーになってます。へー。でリアシートにでっかくコカ・コーラのバスタオル。はい、そうですね。あれはなんでコカ・コーラなんです？これもちょっと街道レーサーのまねっこなんですけれども、はい、まあ昔その A ちゃんとか E 矢沢とか、はいはいはい、バスタオルかけてるのを見たんで、まあ自分もコカ・コーラだなっつって。なるほどやってみようと。そんな感じですね。デッキとかもアルパインで組んでたりするんですけれども。なるほど、こいつですね。そうですね、それも古いアルパインのもの、うんうん、なんか久々に見たああいうやつ。そう、下のは MD 用の。え、嘘嘘マジっすか。 CD と MD ですね。へえ。これ動画見てる人で MD 分かる人の方が少ない気がするんだけど、どうなんだろうここにツイッターもいる。ここにもアルパインの大きなスピーカーがいるわけですね。そうですね、これもまあ当時ものっちゃ当時ものなのかな。アルパインって文字、ここが夜だと光るようになるので、うん、え、そうなんですか。お気に入りポイントですかね。はい、というわけでね、エンジンルームの方やってきたわけですけど、はい、アルビ20。そうですね、日産ツインカム24バルブっつってね、かっこいい ね、 いいね、やっぱ6発ですよね。ちなみに、はい、エンジン自体はノーマル。そうですね、エンジンはノーマルです。うんうんうん。吸気はこれ変わってますね。そうですね、エアクリーナーはアペックスのものがついてますから、ね、はいはいはい。これラジエーターも違う？そうですね、ラジエーターもこれはトラストのラジエーター2層のアルミかな、うんうんうん、入ってますね。なるほど。あとはこのタワーバーって、これもしかして純正なの？これは 32GTR の純正オプションのタワーバーが入ってますね、うん、純オプなんだ、はい、へえ、知らなんだ。スカイライン書いてます。懐かしいタイプのスカイラインロゴがね、うん、入ってますね。これ足どこのなんですか？足はアペックスの N1 ダンパーっていうのがついてますね。そうなんですね。20って実際運転しててどうですか？20は、うん、まあ、正直言うとトルクが全然なくて、はいはい、回さないと走んないかなっていうところはありますね。うーん、まあ、ただ2リッターなんで、うん、すごい高回転の音が気持ちいいと言いますか、扱いやすいパワーでいい音で楽しめる、そんな感じですかね。なるほど。
はい、というわけでですね、このサインを取材させてもらうわけなんですけれども、改めてお名前を教えてもらっていいですか。はい、セリーと申します。セリーさん、はい、はい、このサインはなんかピカピカですね。ありがとうございます。はい、昨日頑張って洗車してくれたっていう。そうです、昨日めっちゃ頑張りました。ドリフトはお好きなんですか。ドリフトはもう最近してないから、できるっていうと最近もちょっとガチガチくするんですけど、もともとドリフトをしてて、はいはいはい、だからエアロも3回ぐらい交換してなるほど。多少こう、あの泥遊びをした、ね、エアロは消耗品ですかね。なるほど。フロントから、はい、見ていこうと思うんですけど、はい、まあ、これがそのユーラスのエアロと、はい、そうですね、いうことですね、はい。でこれアイラインは、はい、アイラインもユーラスさんで、はいはい、で、ちょっと1年ちょっと前に、うん、この 3,4 って純正ですごい黄ばみがすごいんですよ、はいはいはい、ヘッドライト の、 あのリペアレンズを出しているメーカーさんがあって、はい、そこのリペアレンズをイベントで購入させていただいて、うん、でそれをちょっとつけてます。なるほど、はい、だからこんな綺麗なんですね。そうです。で空割りのついでにちょっと中身をいろいろといじってもらったんですけど、はい、なんか怪しげにキラキラしてますけどはい、そうなんです。でこれなんですけど、うん、あの今日もネイルが同じなんですけど、はい、これ穴水の私がもともとすごい愛用してる紫のネイルがあって、はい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 、それでこのラインを自分で塗って、はい、でスワロフスキーでデコレーションして、はいはい、封じ込めてもらいました。えっていうことは、はい、このパープルはマニキュアってこと、はい、そうなんですよ。はあんまりその発想は男子にはないかなって思ったんで。そうですね、そう愛用してる紫の穴水ですよ。穴水の穴水の多分僕取材した車の中で穴水チューンは初ですね、はい、そうですね、はい、へえ。だからあのヘッドライトを変えるだけでだいぶ綺麗に見えるんで車って、うんうんうん、はい、あれですね、人間と一緒ですね、目が綺麗な方がいい。そうですね、カラコン入れたらもんすねそうですね。じゃあぐるーっと来て、はい、ホイールですね、はい、これはブリッツの。そうです、これ廃盤のブリッツのホイールですね。うーん、はい、いやこれかっこいいですよ。そうですね、なかなかつけてる人がいないので、うんうんうん、はい、個性があっていいかなって。確かに見ない。でちゃんとホイールナットとバルブキャップも紫に。そうですね。でちなみにタイヤはこれは、はい、はい、ディレッツァ、はい、そうですね、DZ101、はい、フロントは101でリアが102にしてあります。ほうほうほう、はい、これはサイズは、はい、18インチ、225/40/18 ですね。うん、はい、ちょっと引っ張ってます。そうですね、フロントはだいたい225履くことが多くて、うんうん、はい、リアをちょっと太めにしてるんで、はいはい、本当はいつも225で固定してるのかな。1回235履いたことあるけどやっぱり225に戻っちゃいましたね。なるほど、感覚的に、はい、へー、それはなんかこだわりがあるんです。いや特にこだわりはなんかフィーリングっていうんですかね、はい、そのハンドルを持って走った時の、うん、その自分のしっくりくるタイヤサイズが、うん、はい、そのサイズで定着しちゃってるんで。なるほど、はい、サイドステップはこちらは、はい、ユーラスのさんのリーマンステップ2ですね。なるほど、はい、うん、かっこいいな、やっぱこのなんていうんですかね、外にこうペッて出てるサイドステップとかバンパーとか。そうなんですよね、張り出し感がやっぱり色が白っていうのもあるんで、うん、膨張色でもあるんで、はい、すごく大きく見えるんですよね、うんうん、はいはいはい、の黒いましてやノーマルの34と並ぶ機械とかあると、うん、すごい大きく見えるからそれで走るとすごいなんか存在感がすごくあるんですよね、はい、動画とか走ってる時の動画とか見ても、はい、だから張り出しエアロはちょっとやめられないなと思って、うんうん、多分これが壊れても同じエアロを組むと思います。なるほど、はい、でここにシャフト婦人会ってステッカーがありますけど、はいはい、これシャフトさんお世話になって、はい、この車も納車させていただいてる、もう昔から10年以上お世話になってる、はい、あの中古車屋さんっていうか、うんうん、あの車屋さんなんですけど、うん、あの元々ここの社長さんが、はい、D1 のノムケンさんの独立のメカニックをやってて、うん、それのつながりでなんか知り合って、はい、
ここで車買ったらってマニケンさんに教えていただいて、はい、それからずっとお世話になってます。へえ。だからもうずっと D1 とのつながりが本当に今現在も抜けなくて、はい、はい、もう皆さんにお世話になってばっかりで。まあここにですね、さっき言った東京ガールズカーコレクションのステッカーがありますね。はい、しっかり貼らせていただいてます。はい、はい、リアもまた綺麗だな。なんにもない。エンブレムも私ちょっとあまりつけたくないので、はい、全部スムージングしてもらって、うんうん、鍵穴だけはちょっとどうしても女子は荷物を入れるのにちょっと、はいはい、外せずにちょっと今鍵穴だけついちゃってるんですけど。なるほど、これだけはまあ仕方ないと、はい、そうですね、はい、で、はい、バンパーも同じですかね、はい、そうですね、ユーラスの D1 ステップ2の、はい、はい、でそこで生えてるマフラーがまた太いな、はい、ニュールスペック。でもこれあのブリッツさんの生後のマフラーなので、はい、そんなにあのうるさくないし、はい、これで全然捕まることもまずないですね。へえ、だいぶ太いですよ。拳すんなりですからね。見せてください。ご会長、じゃじゃん。わー、わー、紫にすごいな。ゴテゴテしてて、いやどこから突っ込もうかなじゃなくて、突っ込むところが多すぎるんだよな。まあやっぱり乗ってる時って自分が見る世界が一番モチベーションにつながると思うんで、はい、紫好きの私が仕上げたらこんな紫になっちゃいました。なるほど。まずステアリングがこれモモのプロトタイプ、はい、そうです、にデコっちゃった。デコっちゃった。これあのヘッドライトにも使ってるスワロフスキーを使ってます。でこのステアリングのボルトもちゃんとベルテックスさんから出てるんですけど、うんうん、本当は真っ黒のやつをあえて紫に変えたりとかして。なるほど、はい、でさらにメーターもやってあるんですね、はい、そうですね。ただメーターがこれ実はこの車、うん、オートマからマニュアルに乗せ替えてある。 AT 回なんだ。そうなんです。そうするとメーターがですねオートマー仕様で、はいはい、これニュートラルに入ると、うん、あの線切ってないんで、はい、N がいちいち光るんですよ。でバックギアに入ると、はい、R がいちいち光るんで、はい、それがちょっと嫌で、うん、それもあって紫にしたいっていうのもあったんで、はい、この今これでも廃盤なんですよね。サイバーストックさんから出てる、はい、出てた、うん、はい、パネルを、うん、取って、まあ、それでその AT のインジケーターが潰れた、ね、AT のやつは消えたかなっていう。これロングのシフトノブで、はい、でスピンターンノブもちゃんと紫。そうですね。すごいな。徹底的にやってある。I love ER34 つってね。あ、それそう友達が作ってくれたんですよ。え、私が紫好きだからって、はい、ハートも紫にしてくれたんです。すげえ。でなぜかここに 34R がいるんですけど、これはそれバッテリーチャージャーっていうんですかね。はあ、あ、ほんとだ。なんこんなのあるんだ。はい、すごい、ちゃんとね、あのここにね ER34 スカイラインとあとセリーって名前が入ってますね。そうです、すごい自己主張強いですよ。言おうと思ったら言われちゃった。で、その上にはフェルトでできた、はい、そうですね、羊毛フェルトで2台34を作ったんですけど、はい、おー、はい、このね、フェルトね、何がすごいってね、すげーキャンバーついてるんですよ。すげーキャンバーついてるんですよね、これもうね、大変なんです、それ石から、はい、こんな綿から作るんですよ、それって、はい、で、それをひたすら真顔で、ね、こうやって刺すからこう2台でいっぱい、もうお腹いっぱいになっちゃって全然。なるほど、はい、なかったですけど。真顔で刺すって聞いてサイコパス感がちょっと出てきましたけどね。で、ここには、はい、いろいろステッカーがついてて、ね、まあ、ユーラスのエンブレムとか。車内にステッカーをコテコテあんまり貼りたくないっていう自分のあれがあって、うん、はい、いや、まあ、洗車の時にほらどんどん取れちゃうのもすごい嫌なんで、はいはい、ありますね、お世話になってる方とか、お世話になってる、はい、やつも、うん、
果はそこに貼るようにはしてます。なるほど、はい。あとさっき外でちょっと触れ忘れちゃったんですけど、はい、この3、4回っていうプレートがあるじゃないですか、はい、これはなんかオーナーズクラブ、ね、そうですね、私が本当にこの3、4を納車する前から、はい、その私が3、4好きっていうのをオープンにさせていただいたきっかけとなった回なんですけど、ほうほうほう、はい、あの多分見ていただくと分かるんですけど、ミクシー時代、はい、さっき見て、はい、ミクシーって思っちゃいました。しかも2007年とかにできた回で、はい、昔は結構会とか行かせて、うん、ずっとお世話になっている意味を込めて、そのプレートに、はい、貼って飾らせていただいてます。ライトまで紫もうすごい、こんなの特定の場所でしか見たことない。でも光量結構あるんで、はい、夜見づらいっていうことはないです。あ、本当ですか、はい、ちょっと怪しく光るけど。そうですね、ちょっと怪しいですね。うんうん。はい、後部座席にはすでに10人がいましたね。はい、それも車内で寝られるように枕です。この子枕なの？だから毛布もいっぱいついてる。だいぶ 1,2,3,4,5 枚ありますね。そうですね、真冬仕様かなっていう。で、これシートがちゃんとブリットのものになっている。あ、そうですね、それユーラスさんから出て、はいはい、これシートカバーなんですけど、うん、はい、ブリットとコラボしたシートカバーを、あまり4枚で後ろをブリットにしてるっていう人いないんで、はいはいはい、はい、カバーでもあれしておいた方がいいかなって思って。なるほど、はい、見てくださいよ、掃除してきた後というか、ここめちゃめちゃ綺麗、すごい綺麗じゃないですか、ドアの内側。そうなんです、電車する時にここ拭いとかないと、はい、うん、あの後々の雨が垂れた時の筋につながっちゃうんで、はいはいはい、ここは綺麗に拭き上げはするようにしてます。おお、はい、心がけてるんですね、はい、めちゃくちゃ綺麗ですよ内側。はあ、じゃあエンジンルーム見せてもらっちゃいます。はい、じゃあエンジンルームにやってまいりました、はい、じゃじゃーんと、はい、ノーマルかな。そうです、ノーマルです。ほうほう、冷却系だけちょこっとプラスアルファでしてあるので、はい、うんうん、はい、あんまりいじっちゃうと、ちょっと私下をすごい使いたいタイプなので、ね、はいはい、下カスカススカスカになっちゃうと、うん、ちょっと扱いづらくなっちゃうので、なるほど、快適街乗り仕様で心がけてます。なるほどですね。まあまあまあ、ブリッツのタワーバーと、はい、ね、はい、橋はこれ GGR ナンパ。あ、そうです、はい、うんうん、すごいな、なんかブリッツフルコンプリートみたいな感じだな。そうなんですよね、ブリッツさんも結構お世話になってて、はい、はい、ブリッツの部品は結構使わせていただいてますね。なるほど、安心して使える部品が多いっていうのがあって、うんうん、おー、で、まあラジエーターが、はい、これもブリッツのレーシングラジエーターになっていて、はい、のインタークーラーもブリッツ、はい、そうです、うん、はい、で、でっけえブリッツのキノコが。まあ、ユーラスとのあれですかね。そうなんですよ、ブリッツさんとユーラスさんの貴重なコラボのインタークーラーじゃなくて、はいはい、エアクリーナー、クリーナー、はい、はい、へえ、はい、ちなみにこのインタークーラーとかは買ってから変えたもの、はいはい、ですね、前置きは納車時につけてもらいました、うん、あ、そうなんですね、ちょいちょい自分で付け足してますね。うーん、はい、まあ、一気に仕上げちゃうとちょっといろんなフィーリングとかも自分のあれで合わなくなってきちゃったりも嫌なんで、はい、うんうん、はい、ちょっとずつちょっとずつ変えて、こうしたいああしたいで変えるようにしてます。なるほど、大自然の中にですね、今あのほぼ地面に着地ぐらいまで下がった車が私の目の前にございます。じゃーん、というわけでですね、今日はこのペッタペタな3号スカイライン取材させてもらっちゃいます。というわけで、屈強なマッチョが出てくると思ったら、あれ女の子出てきましたけど、 V さんご乗ってます、ゆかちんです、よろしくお願いします。よろしくお願いします、ゆかちんさん。V さんご乗ってますっておっしゃいましたね。乗ってます。え、これカレピッピのとかじゃないですか。カレピッピじゃないですね、私ですね。そうなんですね。はい、またいかついの乗ってるけど、ちなみにあの年齢はおいくつですか。あ、22歳です。22歳、はい、22歳の女の子がこれだって、マジ超いかついし超綺麗だけど。これは免許取って初めての車ですか。あ、そうです、そうです。お、ここまでやっちゃった。やっちゃいました。これ買った時はどんな感じだったんですか。元はベースは青の3号スカイラインだったんですけど、はいはい、そこオールペンしたりがなんだかんだでこうなりました。
色まで塗ってるよあら、じゃあちょっとねそのこだわりをいろいろ見ていこうと思うんですけど、まあ、まずその前に1個気になってるのが、はい、ボンネットの上になんかすごいやついますね。いますねこれはオールペンした後にもちろん塗られてるわけですよね、はい、なんでまたこう風神雷神が、風神雷神が守護とか守りの意味があって、はいはい、結構車業界って解体しちゃってるようなもの部分があるんで、うんうん、それを守っていけたらいいなっていう意味合いでつけました。そうなんですね、はい、いかついだけじゃなくてしっかりしてるよあ、じゃあ早速車いろいろ見せてください。はい、お願いします。お願いします。はい、というわけでいろいろ見せてもらおうと思うんですけれども、まあ、まずやっぱ気になるのはこの色、はい、元がブルーだったというところですけど、これ何色で塗ってるっていうんですか。オリジナルカラーにしてて、はい、ショップのオリジナルのシュンティさんって方が開発したシュンティレッドっていう色になります、うん、へえ、名前がついてるんだ、はい、それに自分の好みでラメの大きさだとか決めて、うんうん、まあ、この色になりました。へえ、ラメの大きさを決めれるんですか。はい、ラメの粒とかの大きさも決められるんで。はい、なるほど。決めてますね。で、これバンパーが、これはケンスタイル。はい、ケンスタイルさんの。これなんでこのバンパーを選んだんです。他にやってる方がいなくて、うんうん、インパルだニスモバンパーだとか結構いらっしゃるんですけど、はい、その中でもケンスタイルがいないってことなんで、うん、誰もやってないんだったらやりましょうって感じで入れちゃいました。へえ、そうなんですね、はい、なるほど。被るのが嫌いなタイプの人だ。そうです。へえ。あとニコイチをこれからやりたいなって思ってるので、ほう、その部分を考えて FRP の車外バンパーを入れるってことで、うんうんうん、誰もいないしケンスタイルでってなりました。なるほど、はい、見てる人にちょっと教えてほしいんですけど、はい、今おっしゃったニコイチというのはどういうものなんですか。他の車の車種のバンパーを持ってきて、うんうん、このフォグ周りを私活かしたいので、はい、フォグ周りを活かしながら全然違う顔面にしたいですね、うん、なるほど。あ、じゃあもうある意味この動画がこれは見納めなのかもしれないで、またねすごいんだ、低いんだこれもうビタビタじゃないですかえ、これ足は何が入ってるんですか。あ、これ純正の足そのままなんですよ、まだ。え、そうなんですか。はい、純正の足そのままで、はい、エアサス組んでて、はいはい、イデアルのエアサスだけでここまでやってます。へえ、できちゃうもんなんですね。そうですね、とりあえず現状ではエアサスだけでやってます。そうなんですね、はい、すげえなー。で、そこに合わせてんのがこれホイールワーク。はい、これサイズいくつになるんでしょう。19インチですね。で、フロントが90のリアが純正。はあ、なるほど、はい、で、合わせてるのがこれ難関の NS2、はい、で、タイヤサイズがフロントが215、35とかですリアが235、35です。なるほど、引っ張ってんなすごいな入るもんだな。意外と入りますほら、面までバッチリですよいわゆる鬼キャンっていうほどじゃなくて、結構こうナチュラルな感じというか。そうですね、これからちょっとキャンバー増したりとか、うんうん、スペーサーで面もっと決めたりとかしたいなとは思ってるんですけど、うんうん、それはまた足回りの関係がちょっとアウトで、はい、ロングボルトに変えないといけないんで、そこやってからやりたいと思ってます。おー、なるほどですね、はい、順々にっていうことですね、はい、鉢巻きのところにショップ名が書いてありますけど、これは頼んでるお店になるんですかね。はい、そうですね、厚木にある KSK さんっていうところで全部やってもらってるので、はい、この KSK ファミリー公認車両っていうステッカーも貼らせていただいて。なるほど、はい、このお店でやってるよっていう公認ステッカーなんですね、はい、ぜひ行ってください板金や塗装を得意としてるショップさんなんで、はい、ニコイチだとかフェンダーだとかっていうのは、うん、この KSK さんがおすすめです。おー、なるほど、すごい、はい、ショップの回し物みたいなそうですね相当これはお世話になってますね。お世話になっております見てますか、見てますか、ケイスケさんかっこいいな、コンケーブがかっこいいんだな、これな、綺麗に被っちゃってるもんね、ここ指一本ギリですよ。3号スカイラインはケツがかっこいいんだな、エロいです、エロいですよね僕このお尻大好きなんですよ。私も大好きですもん、このお尻ちなみにサイドもリアバンパーもケンスタイルですか。あ、はい、全部ケンスタイルです。ケンスタイルで3点決めてると、はい、で、もうロゴ類は全部取っ払って、はい、スムージングな感じになっちゃってるわけですね。はい、KSK の回し物としてはこちらのリアピースをワンオフで作っていただいたので、はい、え、これワンオフなんですか。はい、へえ。開口部に合わせて作ってもらったので、はい、あ、バンパーに合わせて作ったんだ。はい、元がもうちょっとちっちゃかったんですけど、はいはい、それに対してもデカめにしてもらいました。みちみち詰まってるようになるほど、はい、これかっこいいですよ、2本出しで綺麗に収まってて、はい、
やっぱいい音するんです。 V9 なんでそれなりの音は出ます。おお、なるほど、はい。でちょっとびっくりしてるのが、はい、僕の知ってるこの車の中古車って結構フロントにしろリアにしろレンズ類が曇ってるパターンが多いんですけど。ああ、そうですね。この車ずいぶん綺麗ですね。テールはこのままでしたね、ずっと買った時から。へえ。ヘッドライトだけが78ワークスさんのクロームタイプの購入してて、はい、なるほど。じゃあ次は中を見せてもらってもいいですか。はい、お願いします。お願いします。実際何もやってなくてお恥ずかしい状態なんですけど。お、あ、なるほど。確かに至ってノーマル。はい、これからちょっと内張りとかやってこうかなぐらいでしか考えてないので。なるほど、はい。でもちゃんとメーターのところにね、ショップロゴが入ってるし、回し物なので回し物なので、はい。で、何よりやっぱね、まあ、ツリーはね、あの限界までつけますよね、やっぱりね。つけます、つけます、もっとつけますこれでも減らしてきた方です。そうなんですね、はい。もう世代から言うと携帯についてたストラップみたいな感じに見えるんだよな。あながち間違いではないと思いますベッキーのガラケーみたいなね。あ、ありましたねよかった、伝わる人であれ、なんでセンタートンネルの上に巨大なスピーカーがいるんですか。ちょっとこの時代の日産電装系弱くて、はい、その当時は30万したナビなんですけど、実際。あ、これですね、はい。それがもう今ぶっ壊れちゃってて、おノイズひどいんで、はい、線切っちゃって、今別置きでスピーカーで音楽聴いてますえ、じゃあこの辺のドアスピーカーとかは鳴らず、はい、こいつ一発で。はい、全然鳴らないですそうなんですね、はい、まさか裸でこんなところにいるとはちょうど真ん中に収めてます。なるほどな。ノーマルの足でエアサスのタンクつけて、はい、ここまで下げれるようになったっておっしゃってましたが、そのタンクがこちらです。おお、かっこいい。やっぱこのトランクにドーンといるのがいいですね、エアサス。そうですね、あとあとトランクとかもいじっていきたいんで、うん、トランク見せオーディオプラスでできたらいいなと思ってます。なるほど、はい。じゃあなんかそこまでやる予定なんですね。やります。エアサスって結構高いじゃないですか。そうですね。これいくらしました。エアサスだけだと70とか80ぐらいです。すげえ、俺の車2台買える。買えるんですか。はい、僕のビートかなり安かったんでねもう夏も終わらね。見てくださいよ、わかります、これ12号車ですよ。みんな見てたでしょ、スーパー GT で日本一速い男星野一義が乗ってたですね、パルソニックスカイラインと思いきや、これなんと4枚、しかもどう見てもドリシャっていうことですね。なんとこのパルソニックのレプリカをあえて ER34 4枚ドアの方でドリシャで作っちゃった人がいるらしいんですね。しかも34祭りとかそういうね、ドレコンにもねバンバン出店してて、いろいろ有名な車両らしいんでね、今日はこちらの車を取材していこうと思います。サーバーはついてない、今日ここになんとローダーで持ってきてくれた鎌田大樹、鎌田大樹さん、すごいっすね、懐かしいカラーリングで。そうっすね、バーキン屋さんに塗料作っていただいたんですけど、タミヤのパルソニックカラーのスプレー、あの色と同じで作ってもらったんで、一応まんまパルソニックと同じ色のはずです。なるほど本物ということで、色はね、まあもうなんか聞くまでもないんですけど、はいはい、一応毎回聞いてるんで聞くんですが、はいはい、この車のコンセプトは何でしょう。まあ、パルソニック仕様ってみんなやってるんですけど、うん、この車ドリフト戦やろみたいな、グリップでタイムアタックって車がドリフトしてたら面白いかなって。今までいろんな車に作ってきてるんですけど、うんうん、今年はカルソニックでやらせていただいて。なるほど。今年はっていうことは、結構歴代なんかじゃあバージョンアップし続けてる。年に1回ある34歳っていうイベントがあるんですけど、まあ、そちらに普通の34で行くの面白くないんで、まあ、色変えようかなと思って、2018年にパトカー仕様でドリフトをさせていただいて。パトカー、そうです、まあ、ちょっとパトカーに追われたら面白いかなと思ってやらせていただきました。その次2019年もう宅配業者カラーにしていただきました。黒い猫のやつ。あー、なるほど黒猫足みたいなやつですね。そんな感じですね。で、今年はパルソニックパルシオ。そうですね。いやー、ちゃんと12号車のゼッケンもついてるし、綺麗に着りました。これデカールとかってどうしたんですか。これ、よく聞いてくれました。あのデカールなんですけど、これとこれだけ除いて、あと全部手切りです、うん。あ、そうなんですか。これとこれがステカに切ってもらって、あとほとんどこういうインパルだったりとかっていうのも大体手切りです。へ、はい、えー、手切りです。そうなんですか、はい。今日はですね、そんな大輝さんの34スカイラインをいろいろ見せてもらおうと思います。改めてよろしくお願いします。お願いします。
けでフロントからいろいろ聞いていこうと思うんですけれども、全然ノーマルパーツじゃないですよねこの辺。そうですね、フロント簡単に言うと、うん、まあ、ヤフオクのメーカー不明の1万2万ぐらいの安っ FRP ですね、すごい波打ってるんですけど、うん、まあ、あとはフロントのグリルですかね、この辺はユーラスさんから出てるやつで、フロントもユーラスのフロントマットですね。なるほど、まあボコボコですけどあとはちょっと横なんですけどオーバーフェンダーですね、うん、あバーフェンスね、うん、これがモデさんから出てるミサイルマンフェンダーってとこで、うん、すごいこうなんかボディにしなって張り付いてくれて、そんな違和感なんか樹脂みたいな感じで、なんかチリも超綺麗。そうそう、割とチリがね、あのここだけはチリカバじゃないっていうのがちょっと僕の自慢なんですけどオーバーフェンダーだけいいやつだよみたいな。そう、オーバーフェンダーだけいいやつかなって思いますね。いろいろごめんなさい。タイヤホイールはこれはどんな感じなんでしょう。 NS01 っていうホイールなんですけど、これを今ね16本持ってます。はぁじゃあまあやっぱドリフトするからね、タイヤ使うしっていうところで。そうですね、やっぱあと統一感ですね。やっぱドリフトするのにフロントとリアのホイールが違うっていうのはやっぱちょっと僕嫌なんです。なるほど。外観も決まってるんだったら、ね、パルソニックで白合わせで、リアに積んでるホイールも01の白ホイールですね。あ、じゃあちゃんとスペアも全部同じホイール。そうですね、だいたいねサーキットでドリフトしてると前後違うホイールっていうのは定番ですからね。でまた前なんかものすごい分厚いワイプル入ってます。あんま良くないんですけど、これ確かね70ミリかなこれちなみに足はどこがついてるの。足ブリッツですね。あ、ブリッツ。ホイールの幅って何 G ですか。 9J プラス38だったんですね。そんなもんなんですね。タイヤっていうのが 235? そうですね、235ですかね。で、タイヤがバリの。そうですね、バリのさん使わせていただいて。これなんでバリのタイヤ選んでるんですか。僕のドリフトの師匠がいるんですけど、うん、フロントタイヤ何がいいかなって話したら、まあ、バリのでいいんじゃねって言われて、まあ、バリのにしました。特にこだわりはないんですけど。いや、やっぱここがすごいよねこれ。ちゃんと日産カルソニック。これもステか。これも手切りです。あ、これ手切りなんす、ね、手切りです。これめちゃめちゃ大変です。多分ここが一番苦労し、貼るのと切るのが一番大変でした、ね、だってでも貼るのだって水平綺麗に出てるし、ちゃんとリアフェンダーのかかりも計算してるじゃないですか。いや、あんまり計算しなくて、これ実はそっちから貼ってって、うん、ここまで来て、うん、あ、ちょっと待ってちょっと待ってって言いながらこうカッターで引っただけだやっぱね、カルソニックスカイラインっていうと GT に出てたのは当然2枚ドアなんですけど、4枚かっこよくない。これキャビンのサイズとドアの感じとフェンダーの感じとこのロゴと、もうね個人的には火の打ち所ないんですよね。でこんなゼッケンもちゃんとあって、これどうしたんですか。オートバックス、まず白の土台をカッターで切って貼って、でその上にオートバックスのその下の黄色の土台をまた白の上に貼って、でその上にオートバックス黒で切って貼って、うん、で白の上に黒の12切って貼りました。超大変だったんじゃないですか。ちょっと印刷のスキルは持ち合わせてないんでまあ無理だなと思って手間だけど、それで対応しました。すごい DIY 根性が、まあ、よく暇だなって言われました。リアフェンダーとリアタイヤとっていう感じですけど、これフェンダーは前と一緒。そうですね、これもね収まりビーッと綺麗ですね。ドリフト仕様なんで、うん、まあ、フロント車高を上げてリアを下げてるような感じにしてるんですけど、なんで後ろの方がドレッドがちょっと被るぐらいのところですね。なるほどなるほど、確かにここギリチョン当たるか当たらんかなぐらいですけど、リアケンダだ。そうですね、リアは折り消すレケンダを使ってもらってます。これリアのが太いのかな。リアも一緒ですね、サイズとしては。はい、ただホイールは 9.5J になります。後ろの方がカブのここの厚みが全然違うんです。ぶっといなここで、またねすごいワイトレもデカめの入ってて、ね、私50ですねすごいよ、だってわかるこの感じ、このグーがすっぽり入っていく感じ深い。でこれオムロンって貼ってありますけど、オムロンもこれカルソニックついてるんです。これラジコンのカルソニックの写真を Google の画像検索した時に入ってたんで、ちょうどうちの4ドアに合うサイズがこれぐらいかなと思ってオムロンにしました。なるほど、うまく合わせたという。そうですね、なんとなく。でまああとこっちはもうパトカーの時からもう何度もぶつかって、はい、もうこれここら辺まで毎回来てるんでもうフレーム修正機3回ぐらいかけてるんですけど、やっぱなのでちょっとごめんなさい、適当な板金で、あとは電信柱で直してて、もうチリが電柱で直してるっていうのはどういうことなんでしょう。そうですね、まあ、自分の家とかに立ってる電柱に車をこう横付けして、こういうカチャカチャあるじゃないですか、ウインチみたいなやつ。そうぐるーって電柱かけてここら辺に溶接して、はい、でそれにこう引っ掛けて、はい、ウインチでガチャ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 ってこう手前に引っ張ってきて、なるほど、横に出すっていう電柱板金ですね。まあ、要はあの固定できるでかいポールがあればいいってことですね。何でもいいです。ちゃんと後ろに来たわけですけど、ダックテールですね。そうですね、シャットさんから出てるダックテールになるんですけど、後ろのカルソニックですかね。ここもやっぱ何を言ってもかっこいいです、やっぱり、はいはい、これねかっこいいよね。この車さっき写真撮ったんだけど、斜め後ろから七三で見た時はいっちゃかっこいいのね。これがピッて見えるのが超かっこいい、本当に。でこれリアダンパーノーマル。はい、リアダンパー一応ノーマルです。あ、そうなんですね。ここだけノーマルなの。多分何度もぶつけたのかな、マフラー、はい、グワグワってなってるけど、確かメーカー不明のヤフオクに落ちてるマフラーだった気がします。なるほどなるほど。テールレンズとかも綺麗ですね。割ってないんですか。あ、えっとですね、テールレンズこれ
これね、4個目です。あのこっちじゃなくてこっちなんですけど。あ、そっちです、ね。こっちで4個目です。なるほど。何度も使ってる。右ケツがヒットしやすいですね。そうですね。いつも行くサーキットが最終コーナーが右のコーナーなんですけど、はいはい、追突されたり追突したり、また僕がミスってケツから刺さったりみたいな。なるほど。感じで大体こっちですね。多分なんかついてますここ。あの映ってないことを祈るんですけどね。カメラに映ってるとちょっと大変ですね。ガチャコン、ご会長、うわー、ドリシャって感じ。どうせ汚くて。これはね、走ってる人のやつですね。あ、スピードメーターになんか、落ち着け、考えて走れって書いてある。まあ、これも師匠からなんですけど、うん、一周ごとに、ちゃんと考えて走れって言われたんで、はいはい、会社のテンプラ使って貼りました。なるほど。あれこれもしかしてオートマ回？そうです。なんで、バックゲーでとピーピーいます。あとは、ステアリングがこれはどこのですか？これね、わかんないですよ。部品交換会で売ってたのを100円で買ってきたステアリング。安っ。で、運転席フルバケ。これは？これもね、メーカー不明なんですよ。なるほど。先輩から300円でもらったフルバケ。あまり金かかってないですか、この車。なんでそんな価格破壊みたいなパーツだらけなんですか。メーターの前についてるこいつは何でしょう？あ、それブーストコントローラーですね。あ、これブーコンなんですね、はい。シフトノブがニスモのもので、あとはスピンターンノブがついてるぐらいかな。そうですね。リアシートはドンガラです。スペアタイヤが乗ってまーす。ご会長。あ、生きてるんだそれ。一応まあ生きてるかな。で、エンジンルームですと。わー、もう言いますね、汚い。うん、あとで、まあ、山本さんにモザイクかけてもらう感じで。はい、そうですね。これを言うとですね、僕じゃなくて編集マンがモザイクをかけてくれるんで、多分 ありがとうございます。めんどくせえことをしやがって倍編集マンみたいなコメントがつくかな。あんまり状態良くないですね。車体もこれ15万。あ、安っ。そこのマウントとか見てもらったんですけども、鎖具合がいつアッパーが抜けてくるかわからないような。ザ・ドリシャだな。何度もぶつかってて、ヘッドライトも手折れたぐらいで、また買うのもったいないんで、めちゃめちゃ恥ずかしいですけど、見てくださいね。150円ぐらいのステイを適当にビスで打つ。これ見たら僕のカラソニックかっこいいって言ってくれてる人、めちゃめちゃ申し訳ない。まあでもね、これナンバーないからね。そうですね、あくまでもサーキット走るだけだから。そうですね、ヘッドライトもなくてもいいし。で、ざっくり聞きたいんですけど、これエンジン仕様としてはどんな感じなんでしょうか？ほぼノーマルっす。まあでも、タービンだけ HKS の GT の2540っていうちょっと羽が大きいタービン。純正に毛が生えたぐらいですかね。どちらかというと、もう中身より見た目にこだわってますね。なるほどなるほど。インタークーラーもこれどっかのがついてるんですかね。ブリッツさんかな、これも。はぁはぁ、家に転がってたんでそれつけました。え、何屋さんなんですか？普通の一般人ですよ。ただちょっとスカイラインが何台か置いてあるだけ。え、何台かあるの？街乗り用のスカイラインと、別で2ドアのやつがあるんですけど、白いやつ。ほう。あとはもう一つは買う予定なんですけど、箱だけの2ドアの34と、お、あとは180とシルビアが家に。これはクセモノの予感がしますね。というわけで、大輝さんの車いろいろ見せてもらったわけなんですけれども、そもそも今おいくつなんですか？今年で26になります。え、26で、さっきなんて言ってましたっけ、家にスカイラインが3台、はい、3台ですね、一応3台あって、はい、ワンヘティとシルビア、ワンヘティとシルビア5台持ち、まあ、あとは細かいゴミみたいな系がたくさん置いてあるような。まず免許を取ってすぐにドリフトとか始めたんですか？免許取って最初の2年はずっとキーベイでスカイライン車高を下げることばっかり意識してて、全然ドリフトしなかった。そこからだんだんとドリフトにハマっていくんですか？師匠に出会ったっていうのが一番でかいんですけど、うん、まあドリフトやらないかってことで、そんなお給料ばっかじゃなくてやろうぜって言って、はい、最初に HR32 ってわかります？はいはいはい、NA の32なんですけど、 RB20 のめちゃめちゃ遅くてマフラー変えても音が汚い32だったんですけど、はい、それをまあ10万円で売ってやるからドリフトやると、うん、そこからドリフトに目覚めました。なんでそんなパトカーとかをだんだん作るようになってたんですか？目立ちたいだけですね。言うとまあね、大事ですからね。だからふとした思いでなんとなく作ったのが始まりだったんですけど、それを毎年イベントに持ってくようになっちゃったら、あいつは毎年色変えてくれるだろうみたいなことを主催からも言われて。なるほど。やめられなくなっちゃったんで。まあ、多分3、4歳っていうイベントがなくなるまでは毎年色変えると思います。大変だよ。大輝さん、改めてありがとうございました。ありがとうございます。この動画を見て面白いと思ってくれた方は高評価およびチャンネル登録、この赤いボタンをバーンと押してください。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。ここまでご視聴いただきありがとうございました。モーターズチャンネルではスポーツカーからキャンピングカー、最新の車にパーツ情報など、車の面白さを伝えるために僕たちが日々走り回っています。あなたの好きな車が出てくるチャンスがいっぱいあるので、ぜひチャンネル登録してください。登録したらベルのマークも忘れずに。